棒を本体に通します。杭の摩擦力を調節します。100g の重りを 10cm のところに合わせます。重りを落とし、杭を打ち込ませます。杭が打ち込まれた距離を読み取ります。100g の重りを 20cm のところに合わせます。重りを落とし、杭を打ち込ませます。杭が打ち込まれた距離を読み取ります。100g の重りを 30cm のところに合わせます。重りを落とし、杭を打ち込ませます。杭が打ち込まれた距離を読み取ります。100g の重りを 40cm のところに合わせます。重りを落とし、杭を打ち込ませます。杭が打ち込まれた距離を読み取ります。実験機本体を裏向け、速度測定器をつけます。10cm の高さから 150g の重りを落とします。速度測定器の数値を読みます。杭が打ち込まれた距離を読み取ります。20cm の高さから 150g の重りを落とします。速度測定器の数値を読みます。杭が打ち込まれた距離を読み取ります。30cm の高さから 150g の重りを落とします。速度測定器の数値を読みます。杭が打ち込まれた距離を読み取ります。40cm の高さから 150g の重りを落とします。速度測定器の数値を読みます。杭が打ち込まれた距離を読み取ります。